アプテマス・シロッコは機動戦士ゼータガンダムに登場し、主人公のカミーユと最後に激闘を繰り広げたラスボスにあたる人物です。高いカリスマ性と指揮能力から木星資源採掘船ジュピトリスの責任者および木星船団の指揮官を任されています。またそれだけではなく、パイロットや技術者としても非常に優れた才能を持っていて、作中ではシロッコ自身が設計したモビルスーツも多数登場しました。今回はそんなシロッコの人生について解説させていただきます。私がいなければ時代は変わらないと感じているに過ぎない。まずシロッコは木星帰りの男と称されています。その名の通り、地球連邦政府の木星船団の指揮官を務めている人物として知られています。木星船団はモビルスーツの動力炉のような宇宙世紀のエネルギー源として欠かせない核融合炉の燃料であるヘリウム3の採取という人類にとって非常に重要な役割を任されています。シロッコは全長2000メートルという巨大な資源採掘艦ジュピトリスの責任者として乗艦し、木星から帰還した後はジュピトリスごとグリプス戦役に参加しています。劇中ではシロッコは表向きは欠板状を用いてティターンズのジャミトフ配下になっていましたが、実際はティターンズを連邦政府と考えておらず、あくまで連邦政府への復帰ということを建前としてティターンズへの編入を拒否し、ジュピトリスをティターンズに接収されないように動いていました。そんなシロッコは木星の苛烈な環境下で長く生き延びてきたためか、優れたニュータイプ能力を有していて、ハマーンと同レベルの巨大なプレッシャーを放つことができます。一方でニュータイプ至上主義といった考えはなく、能力さえあればヤザンのようなニュータイプの特性がない人物も重宝していました。またレコアのような裏切り者も受け入れるなど、才能を持つ者を正当に評価する一面があります。ただし才能がないと判断した人物には傲慢不遜な態度をとっていました。シロッコは指揮官、技術者、パイロットとしても非凡な才能を持っているがゆえに、自分を天才と評し、人をもてあそぶほどの資格があると考える傲慢な人物となっています。特に劇場版ではそのような面がより強く描かれており、人間を家畜呼ばわりする場面も見られました。他にも戦争を自身の才能を発揮する手段と考えている一面もあります。そのためシロッコのカリスマ性に惹かれる人物がいる一方で、ティターンズ内にはシロッコへ反感を抱く人物も多く存在しました。しかしそう振る舞うことが許されるほどの才能の持ち主だったことも事実で、作中ではその才能を遺憾なく発揮しました。まずパイロットとしてはグリプス戦役において最強レベルの能力を有しており、その自信はパイロットスーツを着用せずに出撃するスタイルにも表れています。実際作中では最終決戦におけるゼータガンダムとの戦いまでほとんど被弾せずに戦い抜いていました。またハマーンのキュベレイと対峙した際には初見の武装であるファンネルを正確に撃ち落とすほどの腕前を披露しています。さらにモビルスーツに乗るだけでなく、技術者としても作中屈指の才能を有しており、メッサーラをはじめとしてガブスレイ、バイアラン、ハンブラビといったグリプス戦役における最高峰の可変モビルスーツを設計しました。なおメッサーラは地球圏の新技術を入手できない木星圏にいた頃に製作された機体です。つまりシロッコはジュピトリスのような隔絶された空間で地球圏の最新鋭モビルスーツであるガンダムマーク2やリックリアスを圧倒できるほどのモビルスーツを開発するセンスを持つということになります。他にもゼータガンダムに搭載されているバイオセンサーに近い役割を持ったサイコミンも独自に開発していました。このように優れた才能を持ったシロッコは指揮官としても木星船団をまとめてきたカリスマ性を持ちますが、傲慢な性格からか部下から反感を買われることも多いため、指導者にはあまり向いてないようにも思われます。ただシロッコ自身は自らが人類の先頭に立とうというつもりはなく、劇中では歴史の立ち会い人に過ぎないと語っていたり、支配や権力に興味がない悟ったような素振りを見せていました。また戦後の地球を支配するのは女だと思っているという独自の考えを持っています。そのためサラザビアロフやレコアロンドなど女性をそばに置いて自らの感性を研ぎ澄ませていたようです。他にもマウアーファラオに大人には大人の男が似合うと言い寄ったり、魅力的な女性には
積極的に声をかけていました。一方で、私がいなければ時代は変わらないと感じていると語ったり、ティターンズの実権を握りに行くなど、率先して指導者となるべく行動しているように見えます。他にも、サラをアーガマや密告人として向かわせたり、女性に危険な汚れ仕事を任せる場面もありました。普段の軽薄な態度も相まって、女性が統治者になるべきと言いながら、裏では女性を利用して実権を握ろうとしているようにも見えます。しかし、サラが殺された時は、珍しく感情を高ぶらせてかつ襲いかかっていたことから、女性の存在を重視していたことが伺えます。そのため、シロッコが情勢を変えようと行動するのは、あくまで女性が統治する世界を作るための露払いなのかもしれません。なお、シロッコが世界の統治をする気がないのはハマーンも感じ取っていたようで、劇中では小うるさい見物人と揶揄されています。私は歴史の立ち会い人に過ぎん。そんなところが芝居じみて見えるのかな。劇中では宇宙世紀 0087 4月末に地球圏へ帰還し、ティターンズへと合流します。その後、自分の開発したモビルスーツメッサーラの機能テストを兼ねて、ブライトノアのノルテンプテーションを襲撃しました。その後、エウーゴのジャブロー降下作戦の際にも再度強襲し、降下直前のモビルスーツを次々に撃破していきます。エマのリック・ディアスの右腕を切断するなど、自身の戦闘能力の高さを見せつけていました。そのまま、百式とマーク2も翻弄しますが、地球の引力に惹かれるのを嫌い、後続部隊に後を任せて撤退し、ティターンズの首領であるジャミトフ・ハイマン、欠板の誓約書を用いて、表向きの忠誠を誓い、本格的にグリプス戦役へと参戦しました。以降は、組織内で一気に頭角を現していき、徐々にジャミトフから危険視されるようになっていきます。また、機関ドゴスギアを任されて、マウアーとジェリドの上官となり、自身が開発したガブスレイを彼らに与えました。その後、アポロ作戦では、他の艦隊をおとりにして、その隙にフォン・ブラウン氏を掌握してみせます。しかし、作戦に背いた独断行動だったため、上官であるジャマイカンから修正を受けてしまいました。そして、フォン・ブラウン氏の管理はジャマイカンに任せて、シロッコ自身はジュピトリスへと引き返します。その後は、戦績を上げながら、アーガマと幾度も交戦して追い詰めていきました。しかし、アクシズの介入によって、情勢は大きく変化していきます。エウーゴとアクシズの交渉が決裂した一方で、シロッコは、独自にアクシズに接触。ミネバに対して忠誠を誓い、ティターンズと手を結ばせようと暗躍していきました。そして、戦争終盤に行われたジャミトフとハマーンの面談に同席。会談にシャアが介入した際の混乱に乗じてジャミトフを暗殺します。それをハマーンの陰謀と偽り、ティターンズ艦隊に弔い合戦と称してグワダンを攻撃させました。自らもジオで出撃し、ハマーンのキュベレイと互角の戦いを繰り広げますが、乱入したカツによって副官であるサラを失ってしまいます。その後、ベコアに命じてバスクを始末し、完全にティターンズを掌握しますが、全体の指揮系統が乱れてしまい、隙が生まれたことで、エウーゴにグリプス2を奪取されました。こうしてグリプス2をめぐって、アクシズ、ティターンズ、エウーゴの三つどもえの最終決戦にもつれ込みます。シロッコは、コロニーレーザーの照射を阻止するために、ジオでコロニーレーザー内部へ侵入し、追撃してきた百式と対峙。その後、モビルスーツを降りて、コロニー内で、シャアとハマーンを交えた押し問答がありましたが、レーザーの照射が近づいたため、グリプス2から脱出します。しかし、コロニーレーザーによって、ティターンズ艦隊の大半を失ってしまいました。これは、バスクが死亡した混乱と、シロッコが前線に出たことが相まって、指揮がうまく伝達されず、艦隊の撤退が遅れたことが原因とされています。敗北を悟ったシロッコは、母艦であるジュピトリスまで後退しようとしますが、カミーユが狩るゼータガンダムの追撃を受けました。ゼータガンダムを圧倒しますが、カミーユの体を通して出る力によって、ジオの制御を失います。そして、ウェーブライダー形態に変形したゼータガンダムの突撃によって、機体ごと体を貫かれました。しかし、機体と運命を共にする直前、カミーユの心を道連れにしようと知念を放ち、戦いの中ですり減っていたカミーユの心は限界を迎え、精神崩壊を起こしてしまいました。なお、劇場版では、死に際に思念を放つのは同様ですが、
カミーユを道連れにしようとするセリフがカットされていて、カミーユは精神崩壊せずに無事生還しました。貴様の心も一緒に連れて行く。また劇場版ではジオと共に母艦であるジュピトリスも轟沈しました。地球にとって大事なヘリウム3を運ぶジュピトリスを私物化するだけでなく、戦場に投入して破壊してしまったことは人類に少なからず損失を与えているのかもしれません。こうしてシロッコが死亡してグリプス戦役が終結した後、機動戦士ガンダムダブルゼータではハマーン率いるネオジオン軍とエウーゴの戦いである第一次ネオジオン構想が繰り広げられていきました。最終的にはハマーンが死亡したことで戦争は終結しましたが、そこから半年後の宇宙世紀0089を描いた漫画機動戦士ガンダムバルプルギスでは、シロッコの人格を持つ人物マシロオークスが登場しました。マシロはシロッコの人格と記憶を引き継ぐために開発されたバイオロイドですが、成長の過程で人格が芽生えたという背景を持ちます。そのため物語の中ではマシロは自分の中に潜むシロッコの人格が時折姿を見せて葛藤するも自分の意思で戦っていくようになりました。なおマシロはシロッコ復活を目論むという背景で作り出されたことから複数のスペアが用意されており、オリジナルはオーベロンのコアポッドの中で眠っていました。物語の途中ではシロッコの思念はマシロの肉体を完全に乗っ取りますが、マシロの思念が体を押さえつけている間にメッサーラグラシュティンにスイカバーされるという、死んでもなお生前と同じ展開となっています。ただ最終的にはシロッコ自身もかつての自分に向き合い、マシロの生き方を認めるという形で去っていきました。また小説フォトストーリータイラントソード・オブ・ネオファリアでは、機動戦士ゼータガンダムのパラレルワールドの世界線の中でジュピトリス破壊命令を受けたタイラントに対しメッサーラ・ディノファウスト・ジュピターに登場して戦う様子が描かれています。他にも機動戦士 VS 伝説巨人逆襲のギガンティスの中では、シロッコが血まみれの伝説巨人と遭遇したという逸話が残されています。そのため伝説巨人調査任務にアムロが向かうことになっていました。余談ですが、書籍ベータガンダムキャラクター列伝では一説によると科学者によって作り出されたデザインベビーだと言われていると記述されています。そのため両親のぬくもりを知らずに育ったことから感情の乏しい人物になったようです。また小説版でシロッコは両親のぬくもりを知らないと言及されています。こういった内容からシロッコもシャアと同じように親からの寵愛が受けられなかったことで女性を通して家族のぬくもりを得ようと動いていたのかもしれません。私も世俗での生き方を忘れているようだ。今回は以上となります。チャンネル登録されるかはお任せいたしますので、もしよければもう一本動画を見ていただければとても嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。